まあ、事前にねちょっとサムネイルにアスミンがいないんですけどみたいな結構来てたんですけど、うん、これには事情がありまして、うん、さあ最初スウェレとなぜちゃんが募集に集まってその時点でサムネイルアスミンのことが好きじゃないからです。あ、はい、花仮説。その時点でサムネを作っててもう枠も取っちゃってたので後からセノちゃんがいけますって言ってくれて3人になったからサムネにはいない。アスミとあまり仲が良くないからです。はい、花仮説です。これ、はい、ユーミン湧きます。分かってもらえたかな。いやごめんちょっと。いやーどまーす。おいしい。私がついていますよ。このジャンクレーバーマちゃんとマイナスです。ありがとうございます。おもろいやん、エイベックス。でもさ、マイナスになっておもろいやんって言ってもちょっとド M 気質なんだけど大丈夫そう？ちゃもなんか、うん、こう真剣に、うん、こうランカーしてたらさ、うん、もう今マスターとかやったら多分めっちゃ殴ってるけど机もう遊んでんじゃん。ゲーム遊びってこと？だから楽しい。遊びじゃないよ。遊びじゃないの？本気でやってるよ。しびれの中ではゲームが遊びだからそういうこと言うでしょ。マイナスかよ、最悪だよ。ちゃんとしろよ、マジで。おもんねーな。このゲームおもんねーな。でも一番最初にダウンしたやんけ。ね、スーちゃんってなんでさ、宇宙人って言われるようになったの？見てればわかるだろう。さあね、周りが勝手に言うから嫌だけど、甘んじて黙っといてやってる。あ、大人なんだ。そう。普通に、まあ、うざいけど、なんかまあ、許してあげてる、広い心で。大海原住みだから。女性だからね。あ、バカだ。そう。バカだな。なんで大海原ってなんで書くか知らない。助けてバカが死んだわ、あいつ。なんで、ね、もう。あと最近ね、裏でね、ひなのがめっちゃ爆笑してたことがあってね。うん。なんか、攻めとさ、受けのさ、うん、攻めと受けって隅わかる？わかるよ。なんか用語のね、なんかね、アルゴリズムを聞いたの。エッチなやつでしょ？そう、なんか攻めが絶対に前に来るんだって。どういうこと？あ、だから、左側に名前が来るみたいな。そう、俺アポだったら、まあ、小宮さんが攻めになるんだけど、だからギルラムもなんかそうなる。まあ、だからなんか攻めがなんかちょっとなんか嫌だな。その二人でちょっと考えたらちょっと嫌なんだけど、うん、そんな感じで、じゃあハルールレルって誰が攻めで誰が受けなのって話をしたら、うん、ひなのがめちゃめちゃ爆笑してた。ね、そうじゃないだろ。ね、やだ、ね、ハルールレルめっちゃツボに入った。なんでその時間にダボちゃん。そう、それさ、前さ、なんかさ、ね、一緒に配信してる時とかにさ、なずすみとかすみなずとか何も考えずに普通に書いてたの。うん、からしまいとかじゃなくて普通にさ、うん、うるすみとかさ、なんかリスナーさんがさ、うん、こっちが攻めなんだとかさ、うるすみだろ、すみうるだろみたいな、リスナーさんが喧嘩しててさ、そう、なんかそれが分からなくてどういうことって聞いて知ったの。なんか勝手に妄想されてるらしいぞ、ベースポー。私はこの間もなのに聞いて知ったね。それは前から知ってたわ、そういうのは。セナちゃんとナズちゃんはどっちなの？右なの？左なの？ナズセナ。ナズセナか。うん、ナズセナ。誘い受けタイプってめっちゃ言われる。いや、知りたくない。圧倒的にナズセナだろ、普通に。知りたくない。アスミは多分、飲ませればやれるぞ。ねえ、とか言って自分さ、旅行の時にさ、足上げられてやんとか言ってたやん。やんとは言ってないよ。顔、知ってるよ、そんなこと言うけど。やんとは言ってないよ。そこに証人のスーちゃんいるって。え、なんだ。いや、すみません。私、配信で言えないってあれ。覚えてない。配信で言えないって。かさ、すみれがさ、覚えてない、すみれ、ソファーでさ、うん、私とあさみとさ、スーちゃん3人でしゃべってる時にさ、ちょっとやってよっつって私がなずな先輩押し倒したやつ。そうあー、ずっと笑ってたわそれ。見てた。配信で言えないでしょあれ。おもろって思ってすみれ笑ってたよ。配信で言えないの？
え、でもさ、謎の先輩めっちゃ恥ずかしがってたよね。いや、そらそうだろ、普通に。なんか謎ちゃんめっちゃ謎に恥ずかしがってた。そらそうだろ、だって。謎の先輩だってそうやってやれるの。じゃあ、今度お前にやるかもしれない。同じことやるからな。でも、別に、なんかでも違うよ、なんか。やっていいの、すみれ。いや、別に嫌ではないけど嫌だ。嫌ではないわ、ちょっとやめて。嫌ではないわ、嫌だから嫌って言って。じゃあできるの、すみれにそういうの。いや、できるよ、別に。できる、できないくせに。やめて、できるよ。おたくくんの妄想が止まらないので終わりにしてください、会話。できないよ、絶対。だから、そういう、なんか、対戦で遊んでたんよ。そう、こういう例があるよねっていう。こういう例があるよ、何違う違う違う、誤解を解かないとまずいことになるから。何こういう例が。右も左も変わんないですよ。だから謎の先輩はやれるぞとか言うけど、なんだかんだ恥ずかしがり屋って話よ。いやいやいや、あの体勢は恥ずかしいから。普通にあの体勢って何ですか。あの体勢は恥ずかしいからね。あの体勢って何ですか。あずみが私をあの体勢にしてきたんだよ。だってあの体勢にしてみてよって言ったのはあなたよ。ちょっと待って、これやれって言ったんだよ。アーカイブ消さないですからね、本当に。発言のラインは見極めてくださいよ、皆さん。私があずみでエッチの体勢しただけだよ。しみれにやれって言われて、しみれにやれって言われて。いや全部責任すーちゃんにして。すいかしみれにやれ